関西空港行きと22快速和歌山行き、前寄りの1号車から4号車が関東快速関西空港行き、後ろ寄り5号車から8号車が22快速和歌山行きです。途中の切れの駅で切り離しをし、別に停止します。一番線までは車内は快速停に搭乗しています。こうした番号を歴史的によく確かめなので、お乗り間違いのないようご注意ください。小金井駅への到着時刻等をご案内いたします。途中の大鳥には11時41分、切り離しをいたします秀の木が12時2分、秀のから先前4両1号車から4号車の終点、関西空港には12時16分、後ろ4両5号車から8号車西大路快速和歌山行き、終点和歌山には12時37分の到着です。この電車のお手洗いが一番前の車両1号車と中ほどの5号車にございます。4号車と5号車の間、車内からの通り抜けができませんので、あらかじめご了承ください。各駅停車への連絡は、次の堺市でしばらくの待ち合わせで普通電車大鳥駅に、東岸原で各駅に止まります。武漢快速駅での駅にそれぞれ連絡いたします。車掌は富山です。途中の秀島でご案内いたします。次は堺市です。お出口は左側です。堺市の次は右側に止まります。国土交通省厚生労働省から新型コロナウイルス感染症対策に関する情報です。駅や車内の本日の方が一般的に感染のお願いの指示を行って自宅接種、テレワークの接種を行っております。また手洗い、マイク消毒は感染症対策の項目です。注意点を繰り返しご協力をお願いいたします。Attention please. We will soon be making a brief stop at Sakaishi, station number R28. After leaving Sakaishi,
We will be stopping at Mikunigaoka. Thank you.